目の前にあるのはリアルミ GT7 Pro です。今日は緊急番号を追加する方法をお見せしたいと思います。まず設定を開いて安全と緊急の項目までスクロールします。次に緊急連絡線をタップし、追加したい連絡線を選択します。その後、必要な他の連絡線についても同じことを行います。連絡線の順序を変更するには、友情の順序を変更をタップし、変更したい連絡線を直しして、適切な場所にドラッグします。終わったら、友情の保存をタップします。連絡線を解除するには、削除したい連絡線の横にあるこの8のアイコンを使って削除をタップします。ご覧いただきありがとうございます。この動画を楽しんでいただけたら、いいね、コメントでチャンネル登録をお願いします。さようなら。